今日は2019年3月9日、クラフトに来てます。2019年のクラフトですね。これは2番ホールですね。今日はテリアとハウンドドッグの日ですね。ここは、まあ僕の好きな犬種ですね。これスタッフォードシャーブルテリア、スタッフォードシャーブルテリアの何ですか、コーナーですって言ってか、まあ、スタッフォードシャーブルテリアのリングが13、14っていうところで、リングナンバー13とリングナンバー14ですね。14かな、多分そうです。ちょっともしかしたら間違ってるかもしれない。いやいや多分そうです。今そっちでやってますよね。今ここにこのリングに到着したばかりなので、ちょっとねよく分かんないんですけど、スタッフォードシャーブルテリアがいっぱいいます。向こうに行った方がいいのかな。あ、こっちにもいますね。たくさんいますね。あ、ここにもいます。すごいタトゥー入れてますね、腕に。腕にタトゥーを入れている男性がなんかやってますね。なんかやってますね。なんかみんなで談笑しながら。スタッフォードシャーブルテリアはやっぱりね、飼ってる人とかはね、ちょっとね、とんがってる人が多いわけではないんですが、まあね、そういう人もたくさんいらっしゃいますね。スタッフォードシャーブルテリアはご存知の通り過去に闘犬でした。だから、なんですか、すごい今もね、やっぱりね、スタッフォードシャーブルテリアはね、すごい元気がいいですよね。でそのやっぱりね、攻撃的です。小さいけどすごい攻撃的ですね、スタッフィーは。まあ、この犬が最初にそのイギリスでその闘犬として、小さい闘犬として作られたんですね、スタッフォードシャーブルテリアが。でこの犬がすごいね、それでそのその何ですか、闘犬ですよ、もう闘犬で。その僕はね、好きなんですよね。まあ別に闘犬だから好きなわけじゃないですよ。闘犬だからこの犬が好きだって言ってるわけではなくて、この犬のね、形がね好きなんですよね、僕はね。だからこの犬でそのなんていうか、そのあんまり攻撃的じゃなかったらいいんですけどね、すごいやっぱね攻撃的ですね、スタッフォードシャーブルテリアは。この犬が最初にイギリスで作られて、その闘犬としてこう活躍していたわけですよ。それからそのこの犬たちがそのアメリカの植民地時代にイギリスからアメリカに渡って、何ですか、イギリスからアメリカに渡って、この犬をさらにこう改良して、そのさらにこう攻撃的にしたわけですよね。もうさらに一段とその、攻撃的にしました。あ、oh, thank you very much、 wow。 I'll fazer. Oh, okay. Oh, that is nice. It's a beach. Mm-hmm. Seventy months. Oh, really? We're 70 months. 17. That. I believe it is. 17. Okay. And how far is it? 4 years. 4 years. Yeah, oh. Okay. can you bring? Yes. Bring Manu. Manu, je prends ton chien, monsieur veut le filmer. C'est un French Championship. Oh, really? Yeah. Oh.
Where are you from? Bordeaux. Our owner, the owner, to Paris, and the breeder. Oh, okay. Next to Toulouse. Okay. Sorry. Where are you from? Say again, please. France, Toulouse. France. Oh, France. Wow. Nice country. Voilà. Et un papa là-bas. Wow. Oh, nice. Wow. Nice dog. Beautiful. Can I upload this video to YouTube? Excuse me. Can I upload this video to YouTube? Yes. Okay. Huh? Wow, nice dog. Very strong here. No, yes. So, but I can't touch. Yes. Can I? Very, oh, really? Very good dog. No bite. You can. Okay. Hello. Oh. You can smell. You smell you. Smell you. Oh, okay. It's a very good dog. Oh. Wow. Nice. Very nice dog. Just amazing. Oh. Wow. Incredible. Yes, incredible. Would you like to see her beach? Her beach. Yes. Can we see? Oh. Oh, yeah. やっぱりちょっとその刀剣だけあって筋肉隆々だし、そのアグレッシブですね、その動きが。ちょっと触るのがちょっと怖いような感じで、あのなんか噛むかもしれないみたいな、そのちょっとそのなんていうんでしょうね、殺気を感じますよね。70 months. Oh yes, okay. Okay, very nice. Thank you. No problem. Surely that's got like a special name. Yeah. Are you not going to see it open all that? Okay. Unless you're going to do something mean, like. What do you want? ちょっとそのやっぱりスタッフとしてはブルテリアを飼っている人たちというのは。ね、ちょっとね、やっぱね、なんかね、まあ、全ての人がそうじゃありませんよ、全ての人がそうではありませんが、なんかちょっとやっぱ不良っぽい人も多いですよね、そういうの、スタッフとしてはブルテリアを飼ってる人っていうのは。さて。でもスタッフォードシャーブルテリアはやっぱりねすごい人気ですよ、人気があります、多分ね、あのいやーにもうね小さいのにそのすごいその強いっていうのがやっぱりね、やっぱりみんなの人気の秘密なんだと思いますが、みんなすごい人気ですね。で
買ってる人も多いし人気だから、ほらこれリングサイドなんですけども、椅子に座れないでもう20、30っていう風に人がもうたくさんいますよね。こんなですね。だからその人気のない犬種というのはガランガランで、まだね、僕が今行っても席に 急に行ったとしても席に座れるぐらいな感じなんですよ。スタッフォードシャーブルテリアの場合はもうとてもじゃないけど全然座れないですね。スタッフォードシャーブルテリアもいいな。ただねこの犬はね、そのノーリードでその例えば 海の砂浜に行ったりとか、そのどっか草原でどっかで遊ぶとかそういうことはちょっとできないですね、この犬は。もし他の犬と遭遇したら絶対攻撃します。もう絶対噛みます。まあ絶対とは言わないけど多くの場合そうなりますね。だから犬に限らずもう動物を見ると4本足のものを見るともうじゃんじゃん攻撃しますね。だからそれはもうしょうがないですよね、そういう犬なんだから。あ、今座ろうとしたら取られちゃいました。どっか空いてないかな。こっちがオスのリングです。わ、この犬いいな。114114さん、わ、この犬いいな。これすごいいいですね。なんか嫌がってる、なんか嫌がってますが、すごいいいですね。僕はもうちょっとね、リングの中に半分入ってますね。入りながら撮ってますけど、やっぱスタッフォードシャープルテリアいいな。ちょっとただね、攻撃的なんですよね。だから、いや、ちょっとじゃない、かなり攻撃的ですね、スタッフォードシャープルテリアは。だから、もう、他の人とかが飼い主以外触れないとか、そういうことにもなりますね、結構なります。それで、まあ、人気の犬種なので、飼ってる人は多いですよ。オーストラリアも多いです、すごく。あ、座り。その、イギリスはもちろん多いですけど、イギリス、オーストラリア、ニュージーランド多いですね。それと、まあ、ヨーロッパで結構ね、人気ありますね、スタッフォードシャープルテリアは。いや、僕はね、この犬が好きですね、この今目の前のこの犬。これが好きですけど、好きですが、ドッグショーで選ばれるのはもしかしたら違う犬が選ばれるかもしれません。僕はこの犬が好きですけどね。僕はやっぱりね、こういう強い犬はちょっとごっつい方が好きなんですよ。だからグッとこうね、顔とかも大きくて頭も大きくて、こうグッとこう張ってた方が、体がいろんなところがこう張りがあった方が好きなんですけど、観客がすごいです。ちょっとね、カテゴリーがわからないので何のカテゴリーなのかわからないんですけど、オスの何なんでしょうね。すごい人ですよ。まあすごい人ってそこまでじゃないですが、まあ普通の他の犬種に比べるとやっぱ多いですよね、観客が。やっぱそれだけ人気なんですよね、この犬種は。この犬はちょっとどうかな。スナッチに出てましたね。スナッチご存知ですか、映画のスナッチ。ブラッド・ピットと、ブラッド・ピットとというか、ブラッド・ピットの、何ですか、ジプシーの話ですね。ジプシーの
ジプシーを題材にした映画ですね。あれに、重要な役割としてそのスタッフォードシャー・ブルテリアが出てましたね。この犬をもっとさらに攻撃的にしたのがピットブルですからね。それをイギリスで作りました。このスタッフォードシャー・ブルテリアは純血種なんですよ。だからもう混じってないです。他の犬たちとか他のなんかいろんな犬を混ぜて新しくこう作るということがないですね。これは純血種ですから。ただピットブルの場合はまだ混ぜる人がいますね。だからどうしても FCI で純血種として決められないですよね。その もうそのそろそろそのなんて言うんでしょうね、UKC のピットブルはその純血種として決めてもいいんじゃないかっていう部分もあるんですけど、まだね、その結局アメリカンブリーがピットブルから作られましたけど、ああいう風にしてね、どんどん混ぜてなんかよりこうなんていうか自分の好みの肉体の形になるようにっていうのをね、アメリカではじゃんじゃんやりますからね。だからどうしてもね、まだね、純血として決められない犬たちがたくさんいますね。いや、この犬好きだけどね、この犬がいいですね。僕は今引いてるこの犬が。でもショーではこういう犬は選ばれないのかもしれないですね。僕は好きだけど。ちょっとこのジャッジだけ見てから行きますね。ああいう犬が選ばれるんですよね。ショーではああいう犬が選ばれます。でも僕の好みとしてはもう絶対この犬です。この一番手前の犬、この犬が絶対いい、絶対いいですね。絶対いいというか、まあ、僕の好みはですよ。好みはその犬がいいです。ただショーではね、ちょっと選ばれないかもしれないですね。ああいう犬が選ばれるんですよね。絶対この犬がいいのに。絶対この犬がいいです。この犬この犬がいい。よし、じゃあ行きますかね。行きますね。